デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。まず、ロータ RR7635WO を準備し、安全のために電源を切ります。必要な工具は、プラスドライバーとトルクスドライバーです。これらの工具を用意してください。次に、掃除機の底面にあるネジを外します。ネジを外すと、カバーを慎重に外して内部にアクセスできます。内部のクリーニングも忘れないでください。ホコリやゴミが溜まりやすい場所を清掃します。これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。次に、古いバッテリーを取り外します。バッテリーの接続部分を優しく引き抜き、バッテリーを取り出します。新しいバッテリーを用意し、正しい方向で接続します。接続が完了したら、カバーを元に戻し、ネジを締めます。すべてが正しく取り付けられていることを確認してください。修理前の見積もり提供も行っていますので、安心してご依頼いただけます。最後に、電源を入れ、掃除機が正常に動作するか確認します。これで、ロータ RR7635WO のバッテリー交換は完了です。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。